ランス様のところに必ずお救いします。行け。負けるわけにはいかない。くらまた強くなっちまったな。
攻撃しま、これ以上はやらせない。あと少しだ。一気にあの砦を攻め落とせ。狙うはランスの首だけだ。さらにお前たちもなあ、任せておけ。あれはバルディアの兵。領土を餌にでもしたか。何とでも言え。狙う